からどうところでまたミスってやめた。なるほどね。なんでそんなゴミゲーやってんですか、目的さん。ウォークザムーン。スワメってむずいな。あのぜー今日は一つクリアしたし、まあ、いいよ。俺メーカーにさ、あの張り上げたから誰かやってくれよ。目的さんならきっと知ってる、あのしがない数学と知ってる、しがない数学と皆知ってる、しがない数学とって人。俺その名前でさ、その名義であげたからさ、そう、目的さんやってよ、メーカー。しがない数学とチャレンジ。麻酔が切れてきたの、ちょっと。手書き？麻酔。落ちくれてしまったが、大間玄斗。しっかり。粉雪さんがやってるのは、それはシャドウリンクではなさそうだよ。あれ俺ディスコメ2。あ、シャドウリンクか。あ、ディスコメ2、あいつ、え、ディスコメ2どこまで行ってる。うわ、そうだ、あいつら死ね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 、二度とつくんなかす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 。ホワイトットライライか、ブルービートザスパイクアップデートってどこがクリア判定？どっちなんだろう、嘘なのか、それとも横たわってるか、横たわってるか。横たわってる時につけた名義だったりしないかな。行けたよ。で、か、はい。てか、頑張ってこのゆきさん。ちょっとリンク。ああ、俺四天王でやめたわ。四天王はもう頑張んなくていいよ。今のやめて。俺モンバンモンバンモンバンバンやりたいの。あれさ、あの個人的にはなんて言うんだろう、多分なんだけど、機械値あのめっちゃおもろいんだろうなって思っていったら、そんな面白くない。ああ、はいはい、なんか、まあ、あるかな。楽しくないって思いながらやるやつめっちゃ楽しいと思う。これ思いたくねえな。まあまあ結構いろんな岩名を楽しめるし大丈夫。サイバーとかクソ面白い。っていうか、そもそもの話、俺がね、耐久そんな好きじゃないから。俺も好きじゃねえよ。まあ、好きじゃないって言っときながら、なんで四天王からあそこに行ってんの話なんですよ。俺、才能シュレッダーやりたいんだけどさ。才能シュレッダーむずすぎ。あと、人の方を見ずに自分でやった方がいい。まあ、小郷さんのだけど。なんだっけ、2番の3回なんかチキン狙い打ってくるやつがあんだけどさ、あそこ
通に横歩いてる、横歩いてジャンプでよけれる。まあめっちゃシビアになってくる釣りやると。でも明らかに、明らかに2段目から低い1段出して降りてから1段出すより安定すると思うんだよ。なんであれ安定するの。シャドウリンクはなんか誰かと共闘したかったけど、そのやる人もいないし。マジでツアーむずいんだよね。絶対やりません。マジでつまんなそう。ハリあるよ急に。おもろいやん。これいかん。どうしようか。さっきまでデフォレスト取ったけど、いらねえわ。アマランス一回ずつ上げてこっかな。編集めんどくさいし。最初リスト作って、一個ずつ動画で見ていけばいいだろ。いや、編集の方がだるい。正直。上げる作業の方が覚えるよりは楽。編集を覚えるより楽。そっか、セーブごとか。まあいいよ。あの、1の2とかで上げていくから。全然だるくない。てか、むしろその方がやりやすい、自分的に。編集だるすぎるからカットだけでいい。もうみんな見るのだるくていいでしょ。どうせ1回そうぐらいしか見ないだろ、あんな。見やすいだろその方が。つなげるよりは楽だと思う。
がこいつめっちゃ強い。例えば CM2 もそうだな。動画は一応なんでリボンつけた方がでやっちゃったかな。まあ別にいいけど、リボンつけた方でやんなきゃよかった。これついてんの、そんな好きじゃないんだよ。動画撮ってんの全部リボンついてるやつだから。かといって2周したくないけどね。もう1周はもうゴリゴリだ。それは別に見ても見なくてもって感じかな。見られるようなやつでも見られないようなやつでも普通にやってるから。2周目なんだ。100あ、アマランス。アマランスね。もうやったんだけど。ハテナまで行って死んで全体やられるゲームでしょ。まあ、何人か見てる人いるから、クリアしたっていうのは分かってるのは良かったけど。どうせ一人でやってたらあとなんか言われてたわけでしょ。次どれ倒そうか。あと一発にしとくか。そうする。それ黄色は。緑か。切っていくか。こいつだ。マジで強いんだよな、こいつ。だるいし。赤どこ？次緑打ったら死ぬから、緑絶対打てないよ。怖すぎだろ。アマランスの100本当にむずかった。なんか99より簡単って言って安心してたけど全然むずかった。19よりはって感じかな。いやでも、言うて同じぐらいだったな。あとメンタル的に最後ら辺で手震えるから、どうしようもない。無理無理。メンタル強い人だったらすぐ終わると思う。目的さんはいつやるの？黄色倒した。あと緑か。やだ。
火叩きたくねえな。叩くしかないか。このカーニバルさんが知らない子マジで強いんだよ。カミバルさんが CM2 認識してんの面白いんだよね。死んだ。無理。強すぎ。本当に強いこいつ。CL2 とかは やってないんですか？まあ普通に興味ないかもしれない。あら、まあ、80のなんか水色の場所めっちゃむずいんだよ。そこでやめたわけじゃなさそうだけど、80じゃねえか水色は。90に足突っ込んでた。てかそれ数字少なくなってきたら警戒した方がいいんじゃない。まあまだまだ全然だろうけど、上を倒そう。こっちだね。マジかよ。ミトリ当てる気なかったのに。水色についてやん。水色緑。覚えてねえわ。
82か80あたりか。ああそっか、水色なんか、うん、水色って言ってもなんかいくつかあんだよな。綺麗やっぱな。あー風吹くのだれ、操作変えられるのすごい嫌だ。あでもこの足場で受けるの面白いな。ちょんちょんちょん、しみしみしみ。しみしみしみ。は、あはすか、黄色ガード。だる。全部浮かぶせる。は？ヒールガード全員するだけ。やっぱり。OK。なんも OK じゃねえ。あー、あ、まあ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 。あの、あれだろ。あの、よく覚えてないけど、その場所、なんだっけな、なんか、リンゴがさ、めっちゃ重ねられた場所だった気がする。そうですよね。見てて。あ、それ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 、そうだよ、そこそこ合ってた。嬉しい。あのチャンネルからなんか急に階層系のやつに2連続で上がったりしたら面白いけど、どうしよう、マジでマジでさ、つなげるのやりたくないからさ、本当に本当に1セーブずつ やろうか迷ってんの。ただね、 CM2 そうはいかないんだよ。CM2 の方は配置であったじゃん、なんか40、30あたりでさ、選択する場所、あれですね、ワンセーブの方を選べばよかったんだけど、あれめっちゃセーブ多い方を選んだらやばいんだよね。あれ1区間ずつ多分1秒とか2秒の動画が上がる。その辺考えるとちょっとまずいな。別に1セーブずつ渡して繋げてくれるんだったらそれはそれでやってもらいたいけど、全然待って、なんか変なことする人じゃないでしょ。なんか途中に急に個人情報出てきたりする人じゃなそうだし。ね、俺のなんかまあ知らないけどね、俺の動画編集、俺の動画を編集して自分の方で上げる可能性ある。
Google ドライブ。これあれ重宝してるかな。あれたまにね、たまに何だっけ、あの人に権限渡すの、渡す前にあの URL 渡してね、何だっけな、あの相手のメアド見れるかな。面白いよあれ。だからあの権限、何だっけ、でそれを開く権限を与えないで、その URL を渡して開かせれば、あの申請するみたいなのをあの押させればね、あの相手のメールアドレス届くみたいな。何々メールから届きましたみたいなのを作るとね。おもろいでしょ。見たところで他の人に教えないけどね。ただ自分が見たって事実が残る。ただそれだけ。割と進んだな。いやだ。おい、お前そこで繋がんじゃねえよ。お前やばすぎだろ今。危な。固まれ。おい。余計うまかった今。まあ怒られたけど、ね、あの人復活しそうなんだよな。なんかほっとくとなんかひろっともう一回出てきそうなんですよ。いつ帰ってきてもおかしくないんだよな、全然。ああ、まだなんか作ってそうだし、知らないけど。にしても前半の黄色強いね。あぶね。ちょ、水打たせて。オッケーオッケー。赤やばすぎだろ今。いや、なんかやる気ないし。やっきれー。
倒すか、デカキ。最高90あたり。九州は行ったかな。倒せるよ、これ。あのさ、このゲームさ、誰か勝手になんか、なんかしてくれないかな。1フレ、水の中で1フレ出すと、セレンジャンプになるの、どうにかしてほしいんだけど。これやってるときにそれさ、起きてさ、マジで切れそうになるんだよね。60数リターあたりでそれ起きると、本当に、はぁーってなる。ネコロン香り。こいつマジで強い。ああ死んだ。絶対違うけど、まあ。テラリアムやったよ。セルス。てか、え、普通にネコロンではない。違う。普通に違う人。多分これ作った人死んだんじゃないかな。多分ネットにいないと思うんだよ。死んだんだけど。おいやばすぎだろ今の。いや、よく受けたな。やばいな、なんか今日なんかリンゴがめっちゃ早く見える。やばすぎ。錯覚だ。いつもなんかもうちょい遅く見えるんだけど。めっちゃ早く見える。やばい。なんでだろう。なんかずっと遅いもの見てたからかな。待って見えるぞ。なんか早い弾幕とかのやつやったりするとなんかめっちゃ遅く見えるんだよね。何もやってないから。ダークさんも。なんか送った今。次。ダークさんもっと面白いよ。あ、違うわ。これだ。来た。69。あぶね。今の天才だろ。よく知らなかった。70、71。打つべきじゃなかったけど、結果俺72、73。75。あ、死んでんじゃん。76。無理。
トイレ行ってくる。もう一回やる。行くない。配信見なさい。ダークさん。あら。適当に。別に。やば、飛びすぎでしょ。こいつマジで強いんだよ。シプレミから見たつ。こいつマジで強いんだよ。マルチとかバグってるからね、ちょっと、うん、ね、誰がバグってるかわかんないけど、土パンさんがバグってる可能性あるかな。マジでこれ、こいつ強いんだよ、この。あ、でも 俺だよな、バグってね。自分のワールドに招待できないんだよ。マジで強いんだって、これ300ダメージだぞ。マイクロはなんとかなったけど。ね。テラリアなんで出てなかったんだろうね、あれは、うん、俺のワールドに招待することもできないし、土パンさんのワールドに入ることもできない。で、オンギーさんとホロさんのワールドに入ることができない。あ、固まった。マジでテレポートする位置悪すぎて。そうだ、こいつあれ壊せばいいじゃん、枠。実際なんかみんなでやるゲーム好きやし、マイクラ やろうと思ったところだけど、なんかマイクラ始めるのが気分全然乗らない。よし、穴を開けてっと。今の怖かったな、言ってくれてたらと思ったら怖いわ、ゾッとするよ。強すぎ、これ強すぎなんだよな。ストーン社始まった？もう配信されてる。ネットフリで。もう違法視聴出てて、うん。あ、もう始まったんだな。四つ目のおもろ。なんかベストシーンみたいな、シーンみたいなのも。あとはあの言語バグったやつもあったし、なんかタイトルのあれだと最高の瞬間みたいな。死んでないのになんかタイトルで殺された感じになる。あ、死んだわ。68、69始まったな。右、70、ハンドの天才、71、72、打つべきじゃなかった。オッケー、73、フラ打っていい、74、75、打つやつバカ、誰も避けれない今ね。多分避けれたけど、フェザーリポート。あれ、物語そんな知らないから。6部が一番難しいって話は聞いたけど、
タンドっていうか話自体が意味わかんない。いろいろ難しいか。8の次に6かな。じゃあ8を本当に知らないんで、一部分も知らない。シャドウリンつまんね、ひでえな。個人的にはまずまずつまんないとも言い難いし、面白いかって聞かれるとな、難しいね。てか今回のなんか今イカれてたな、これ。今回のさ角度結構いいね。知らんけど。あ、いい、楽しい。してんのじゃないの？ボスも強いでしょ、シャドリンは。は？デスティネーション？あらかじめアイテムを不足済みのセルデータを用意しています。アイテムルームに入る必要はない。サンルートクリア後にルーカー耐久に来てください。はあ、はあ、デスティネーションやんの。ラスボス倒そう、俺が。死ぬよ、死ぬよ、欲しい。
とも言えねえって感じ。なんでダークのこと嫌ってんだっけって忘れたわ。ん？え、俺がなんかやらかしたからだけど。俺が嫌ってる素振りを見せたからかな、多分。その、なんて言うんだろうな、発言に、言い方、自分の言い方に問題があったって言えばいいのかな。その、なんだろうな、難しいね。あと動画入るからそれ以上話さないように。ああ。まあ、優しいモップさんならね。よろしくお願いします。大丈夫だよ。撮り始めてからその話はしてないから。その名義を出した話はしてないから。そのまま出さどうせ見る人いないしね。大丈夫。うん、まあ、見たとしても、キュウリ大好きなあいつだけだろうしね。あと SCP。CP？ いや、なんだ。あ、待って、開きやすいそう、開きやすいそう、するする。待って、あげんな、それ。これ、待って、それあげない。行ってよ、マジで。ああ、ウーさんが芸人となった場所を軽々と越えていく。やばい。待って、今ね、あぐらかきながらやってんの。めっちゃね、今、めっちゃ腕伸ばしながらパソコンやってる。でかきやってる、今。画面からめっちゃ顔遠い。待って、マジで。画面が斜めって見えない。あ、死んだ方がいい。もういいよ。モックさん、モックさん、そのまま上げて。これ上げて、そのまま。美味しい。自分の正義を貫くぞはよくわかんないな、やっぱり。どういうことです？自分の正義を貫く何が悪いっつうんだよな。どうだ。まあいいや。どういうことです？うん、ああ、動画に載っちゃう。話して。どうせ動画上げないよ。さすがに確認してね、なんかやばそうだなって思ったら消してくれるからね。優しいからね。まあ足つった部分は消さなくていい。足つった部分は消さなくていいけどね。いや、もうお父さん優しくないよ。あ、でもお父さん優しくないよ。ちょっとね、ダメ、ちょっとね。だって、沖縄さんに、沖縄さんの見えないところでめっちゃ悪口言っちゃうから。ナーブス。あ、いや、なんか、ああ、一振り安定しなくなった。ちょっと待って、全然一振り出なくなった。あ、いやー、出る。出る。うーわ。最悪、今日寝れない俺。てか俺今のダークの発言のせいで寝れない。いや、申し訳ない。デルデルデル寝れ寝れないと。うーわ、何してくれてんだってね。ごめんね。わあ。あー、バカちゃんだわ。え、なんかさ、めっちゃうねうね曲がってんだけど、俺の髪の毛みたいに。やば、キモすぎでしょ。あれじゃ、あのさ、あれだったっけ、
シープさんの変なアイワナみたいにさ、その繰り返しすぎて、あ、なんだっけ、動画が全く、え、なんか動いてなさすぎてワンチャン YouTube 側から消されるかもさ。変な警告来るんじゃなかったっけ、そういう動画って。こちらで、うん、数字減ってるからセーフでしょ。そっか、え、じゃあどうしようもね、数字隠しましょう、数字隠し投稿しましょう。いけるいけるいける。キュートプリンセスとか動画編集しねえとめんどくせえなあ、おい。おい、マジで編集めんどくさいから、本当に1区間ずつでいいんだよな。マジでアマラシ1区間ずつで上げてやろうか。そうそう、動画見がやつ2年だしよ。ほーん。Do the funny jump。 うーわ、キモー。面白いの。あー、右おしっぱでいけんの、それ。ちょっと待って。80いった。はい。はーい。はーい。12。今、お兄さんいたら怒られてた。で、13。お兄さんいても怒りませんよ。え、どうしよう。ねえ、ロックピックっていうゲームがあるんだけど、どうする？どうする？やる？やる？やる？ロックピック、ロックピックやる？ねえ、ロックピックやります？ロックピックやります？は、デモ版だし、なんでよ、こいつ。あ、86で死んだ。あ、デモ版なんだけど。ねえ。ヒポフェリア。あー、絶対これ作ったの、オンリーさんだ。キッド君の顔がね。機嫌そこかよ。やばすぎでしょ。コールザハウンド、プークス。なんか、プークス、変な体型を上げてる。変なっつっちゃ。ダメだね。贈り物サンデー。なんか嫌だな。そうそう。ランダムゲーム。アイマナビザ、オーレイヤー。あー、どうしましょう。自分が通ったルートでハリゲ生成されるやつじゃん。え、どれ？あ、チルオート。ファニージャンプ。あ、そうなんだ。リスンとエレクトリックミュージック。エンジョイザ・ジュンジー・スパイク。ええ、エンジョイザ・ジュンジー・スパイクだって。ジュンジーさんの、あの偉大なるジュンジーさんのアイワナだよ。やりますか、エンジョイザ・ジュンジー・スパイク。やりたくねえ。ミストラル、ミストラル、ちょっと気になります、ね、乾杯レベルで一度。そう、え、これ録画残ってますよ、コロさん。コロさん、これ録画残ってるんですよ。あー、もうこれ、コロ炎上、コロ炎上、コロ炎上。はい、お疲れ様。あらあら。はい、お疲れ様。音声差し替えしてくれるから、優しいのさ。でも俺じゃないよ。俺じゃないよ。目的さんだよ。あの、怖い怖い怖い、目的さんだよ。あ、諦めな。大丈夫。もうすでに燃え尽きてるもんだから、大丈夫。なんとかな。いや、いやいや、まだ、まだ燃える。まだ燃える。
1時間半すでに録画してんだよ。いや見るよ見るよ、みんな見るよ。あー目的さんだーって。ほらし、メイクザー今な。え、なんかいい感じのやつがランダムで出てきてうんねんだけど。あいう、イワネロ。イワネロ。ああ、そうもそう。イワネロ2。カオスディフィカルト。パープルフェスティバル。ビジュアルチャレンジ。ウォウ。ウゾン。いや、スタジオ、エンジン。エンジン出てきなさ。うん。アイワナビーザトリジャーハンター。あ、そういや、やってたな。なんか重かったんだよ、トリジャーハンター。どうしよう。やりましょうかね、ゴブケシさん。でも、あんま面白くなかったんだよな、俺。やんねえわ。トリックオアパンプキンシンドローム。あ、プリペアニードル2。出ました。バイオレットシェイキング、わあ、クリスマスパーティーだ。アイワナさんのアイワナだ。ハブアレスト、あーなんかすっごい感じのやつだった。面白そうだったんだよな。やりますかハブアレスト。あ、ロックピックをダウンロードし終わってしまいました。やばいです、やばいよー。ロックピックダウンロードしちゃったよー。てか、ハブアレスト。やるしかねえか。ちょっと寒い。で、目的さん、あの三角関数のさ、あの三倍角の公式とかって覚えた方がいい？めんどくせえんだけど。フューチャーディーズはいいよ。共通テストで考えて、ああ、頻度ちょっとないんだ。じゃあ、うん、まんまいったな。ラッキー2。設置づらい。アイワナビーザ大移動。やだな。ミサキさん。スーパーミシャニャーズリベンジ。なんだこれ。フリーストラクチャー。プレイヤー処分 MMM1 183、あー183、やりますか。クリアイワナ稼ぎ、ハロー。レバースニードル、うわ3つら、やんねやんね。ギャングスター。ギャングスター。ああ、ありがとうございますか。ゼロ夢。ああ、なかなか重い。イージーレッドスパイク。やだ。ああ、ゲットリッドオーバーヘデイクか。ああ、トライザイヨコイヨ。おお、スカイウォーカーさん。
スカイウォーカーさんのアイワナです。スカイウォーカーさんか、死ね。もう最悪最悪。本日は何をやるんでしょう。あのさんの配信のかな。このテキストはついてのモデレーションポリシーに接触する恐れ。あ、何これ、何やってんのこの人。え、クソおもろそうな派です、やってる。2B ね、2B はね、あの三角関数の終わりぐらいまで、まだ B 席やってない。あの行列じゃなくて、あのなんだっけ、行列だっけ、あの数列だか行列、数列なんだっけ、忘れたんだ。あ、数列か。数列もやってない。は？何その派です。FD2 のやつ？いいな、そう思うぞ。数列まだ手つけてない。183やるか。試験が2月の中旬っつってたからやばいかもしれん。
帰ってきたか。サバの刺身とマグロの刺身とホタテのバター焼き食ってきた。うまかった。ダークの刺身。やば、バグってんじゃん。生牡蠣食べてバグった。やばサブクルイや。久しい。サブクルイ。サブクルイや。さっき意外とだ。おい。サブ。これじゃあれじゃないの？さっきフグさんのところにいた人じゃないの？クリア近いじゃん。はあ、アプリシエイトギャラクシーやってんじゃん。ロシ誰だ誰だよ。二人とも誰だよ。知らねえよお前ら。誰だよ。赤の他人でしょ。サブプレイヤーとロシ誰だよ。なんかしかも初見やん。初見きつい。サブプレイヤーに関してはなんかちょっとデカキットですかって見ればわかるだろう。たくさんこれでかい。いやツッチツッチいつ起きた？今起きた。じゃあハデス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 何ハデスなんかハデスおいつつちぱつちぱ何動画撮ってるよ。これ入んの？入る。別にいいけどさ、目的さんがね、心優しければ上にならない。いや目的さん優しくねえからダメだって。そう期待すんなよ。あの目的さんだぜ。いやまあ結構やあの目的さんだぜ。
結構優しいけどね、この人。あの目的さんだぜ、無理無理無理。ハリスって何？あの目的さんだぜ。あー、なんか、これか。わー、楽しそう。おめでとう。You walk to the sea. いいですね。いやー。